2023年7月25日、日本の有明アリーナにて行われた WBC、WBO スーパーバンタム級タイトルマッチに勝利した我らがモンスター、井上尚弥選手。そんな日本ボクシング最高傑作に対し、日本人初のミドル級王者で、解説者としても活躍する竹原慎二氏も惜しみない高評価を与え、独自の視点で井上選手を称えているといいます。というわけで今回は、竹原氏が語るモンスターをご紹介していきます。最後までついてきてくださいね。1989年にプロボクサーとしてデビューし、無敗のまま24戦目で世界初挑戦を果たします。そして1995年12月に日本人では不可能と言われていた世界ミドル級王座を見事獲得した竹原氏。王座から陥落した1996年、左目網膜剥離のため現役を引退しましたが、解説者だけでなく、タレントとして活動も開始し、テレビ、ラジオなどで幅広く活躍、人気バラエティ番組、ガチンコのメイン企画、ファイトクラブでも人気を集めました。そんな竹原氏は、元世界王者の渡嘉敷勝氏、川島勝重氏と YouTube、ぶっちゃけチャンネルで、井上 VS フルトンを生実況、予想外の健闘を見せる相手のスティーブン・フルトン選手に竹原氏は、これに勝てば評価が上がる、と近い距離で戦いながら巧みに井上選手のクリーンヒットを避け続けるボクシングを評価していました。井上選手については、今日は特に強引だよね、と KO を狙いに行っている様子を伝えます。最初のダウンが到来した際には、左のボディジャブ、ずっと使ってるからね、と序盤から罠にかけていたと解説。最後の圧倒的な連打での KO 撃に、竹原氏は俺も生まれ変わったらまたボクシングやろ、と魂が熱くなったと思いきや、いや、すごく綺麗な女性になって井上尚弥と結婚しよう、と他の2人を笑わせていました。さらに、自身の YouTube チャンネルでは日本歴代1位は間違いない、世界でも今までの軽量級の選手ではナンバーワン、と惜しみない賛辞を送っていました。また、フルトン戦の直前にはインタビューに応じていて、そこでは井上選手が6ラウンド以内に KO をすると思います。よっぽど体調不良じゃなければ負けない、と、モンスター圧勝を予想していました。その理由として、様々な人の意見を聞いて、最初はフルトンが強い、という先入観がありました。でも、いざ彼の試合映像を見ると、そこまで高評価される選手なのか、過大評価かもしれない、と思うようになって、フルトンは、フリッカー気味のジャブで距離を保てているときはすごくいいパフォーマンスを発揮しますが、相手がプレッシャーをかけてくると、パンチをもらうんですよ。フルトンが打たれ強ければ判定の可能性もあると思ったんですが、映像ではパンチが効いているように見えるシーンも多かった。それらを踏まえて、スピード、パンチ力、瞬発力が飛び抜けている井上選手が圧倒し、中盤までに KO をすると予想します、と述べていました。試合前に心配されていた体格差についても、体格差でフルトンが有利という意見もありますけど、井上選手には当てはまらないと思います。スーパーバンタム級に合わせて体を仕上げていますからね。井上選手がもっと階級を上げるのであれば、体格差が影響する可能性もあるでしょうけど、スーパーバンタム級ならば影響はないはずです、と分析。階級を上げ、いきなり2団体統一王者と対戦することを選んだ井上選手の心意気については、いやもうね、井上選手らしい選択ですよ。彼は、プロ入り6戦目で世界王座を獲得して、それ以降はずっと世界戦。彼からすれば、調整試合を挟む必要はないということですね、とうなります。また、5月に大橋ジムで井上選手の練習を見たという竹原氏は、シャドウとミット打ちを見させてもらいました。その時は、リラックスして話してくれましたね。結構体が大きくて、その時はまだリミットまで8キロくらいあると話していました。邪魔になってはいけないので、練習は5、6分しか見てないですけど、右のカウンターを合わせた後のダッキングを徹底してやっていましたね。フルトンのジャブに合わせた練習だと思いますが、いい練習をしているな、と思いました。それから僕ら3人は場所を移し、大橋会長と YouTube 用の飲みトークを2時間くらい収録したんですが、僕らが帰るのと同じくらいに井上選手が練習を終えて帰っていきました。かなりの練習量ですね、と振り返っています。また、井上選手の強さは豊富な練習量とそこから来るメンタルの強さだと考えている竹原氏。彼は大橋会長も、井上が特別な選手である理由はたくさんあるけど、その中でも一番は気持ちが強いことだ、と言っていました。勝って当たり前という期待をかけられるのは、実は大きなプレッシャーになっているかもしれません。でも、毎回それを乗り越えている。本当に頑張っていると思いますよ、と付け加えます。井上選手の KO 数が多い理由について尋ねられると、要因はたくさんありますが、瞬発力や回転の速さもあると思いますし、最も重要なのはパンチが当たる瞬間のインパクトでしょうね。井上選手は、最大の衝撃が伝わる距離でパンチを的確に当てています。その角度やタイミングも含めて、インパクトの強さが彼のパンチ力の強さだと思います。あと、腕だけじゃなくボディーブローもめちゃくちゃうまいのも大きいですね。あのボディを打たれたらガードが自然と下がりますから、強烈な顔面へのパンチもヒットする。そのバリエーションも豊富ですが、それは練習の賜物です。
と高評価。国内のみならずボクシングの本場アメリカでも高い評価を受けている井上選手。アメリカのボクシング専門誌ザリングのパウンド4パウンドでも1位に輝いた実績を持つモンスターに対し、それも軽量級の選手がね、アメリカは重量級のボクサーしか認めないような国だったのに、軽量級でもすごい選手を評価する時代に変わった。それを世界に認めさせたところが井上選手のすごさですね、と竹原氏は絶賛します。どこまで階級を上げられると思いますか、という質問に対しては、少なくとももう一つ上のフェザー級は余裕でしょうし、もう一つ上のスーパーフェザー級でも十分に戦えると思いますよ。スーパーフェザーだとかなり体が小さい選手になると思いますが、4つの団体がありますから、噛み合う選手を選んで戦えばベルト獲得も可能でしょうね。ひょっとしたらライト級までいけるかもしれない。そう思わせるだけのスキルとスピードを持っています。5月に見た時も63、64キロですごくいい体つきでした。63、64キロだとスーパーライト級くらいだから、フェザースーパーフェザーまではいけると思うんですよ。あくまで4団体制覇ではなく、1つでもベルトを得ることを考えた場合ですけどね、とコメント。加えてライトフライ級の頃はめちゃくちゃ減量がきつかったと思います。実際試合中に足が痙攣することもありましたよね。それだけ厳しい減量から解放されて、パンチ力やスピードなど全てにおいて強さが増していると言っていいでしょう。都会級を上げるたびに強さが増していると分析しました。そして次戦の対戦相手となる WBA スーパー IBF 世界スーパーバンタム級王者マーロン・タパレス選手との4団体統一戦に関して、正直アフダマリエフと井上選手の無敗対決が見たかったです。無敗の王者を倒しての4団体統一は魅力的でしたが、井上選手にとってはタパレスの方が戦いやすいと思います。年内にまたすごい瞬間が見られるかもしれませんね、と期待を寄せました。フルトン戦後、井上選手は視察に来ていたタパレス選手をリング上に呼び込み、自分が思うスーパーバンタム級最強のフルトンを8ラウンドで倒すことができたので、このスーパーバンタム級最強と言えるのではと思います。ただ今僕が持っているベルトは日本です。今年中に日本のベルトをかけて戦いましょう、と宣言し握手を交わしました。年内の4団体王座統一へ道筋を自ら演出し、メインを締めくくったのでした。タパレス選手もこれに応え、自分自身がチャンピオンだと証明したいので井上尚弥と戦いたい、とコメントしました。さらにワウワウの特別番組にてフルトン戦を振り返った井上選手は、収録後取材にて、これは過去の映像であって気持ちは次に進んでいる、とすでに前を向いている様子。タパレス選手の映像はすでに確認済みで、イメージは同じフィリピン人のカシメロのようなゴリゴリのファイターかなという感じだったけど、全然違うなと。わりかし柔軟性があり、上半身の使い方がうまい、ディフェンス面がいいと思ったので、もしかしたらフルトンより怖いかもしれないですね、と分析。すでに再開したジムワークでは、ミッド打ちの相手を務める太田光昭トレーナーにタパレス選手に似せた動きをしてもらっているといいます。思っていたよりもいいボクサーと感じたので対戦が楽しみ、と意欲を示していました。対戦交渉は順調に進んでいるようで、タパレス戦に向けてトレーニングをしていると話す井上選手。スパーリングはまだ1回と、実戦練習は再開したばかりだといいます。ここからまたスパーリングパートナーをしっかりと絞っていって詰めていくと思う、と本格的なタパレス対策に乗り出す見通しも示していました。一方7月27日に更新された渡嘉敷勝夫竹原慎二畠山貴教ぶっちゃけチャンネルでは、フェザーまでいけるかもわかんないけど、スーパーフェザーだったらやっぱりちょっと体格負けするかも、とコメントしていた竹原氏。しかし井上 VS フルトンでリングサイド解説者を務めた畠山貴教氏は、自らのスーパーフェザー級世界王者時代を引き合いに出し、これに反論しました。俺は井上ちゃんと仮にやったら俺は勝てる自信ない、ちっちゃいとは思うのよ、けど井上ちゃん今日でかかったよ、とフィジカル面においてスーパーフェザー級でも勝てると太鼓判を押します。スーパーフェザー級といえば、現在のスーパーバンタム級から見れば2階級も上、普通なら戦う姿すら想像できないものですが、モンスターであれば KO をしてしまうシーンすら目に浮かびますよね。これに対して竹原氏は、4団体じゃなくて1個のベルトだったら余裕で取れると思うよ、ライト級だって取れるよ、と同調していました。2021年に行われたディパエン戦の前にも井上選手に関してのインタビューに応じていた竹原氏。そこでは全てに関してやっぱり長けている、パンチ力もあるでしょう、スピードも当て感も良い、パンチ力があるやつって結構いるけど当て感が悪かったりする選手が多い、井上くんの場合がパンチがある以上に当て感がある、とモンスターの技術を絶賛。そしてライト級ぐらいまで通じるぐらいのパンチ力はあると思うんですよ。難しいですけど、一番は気持ちが強いですよ。やっぱりあれだけセンス、素質、能力があって、その中でも気持ちが一番強い、これからも上に行ける、とやはり気持ちについて言及しました。また井上選手と戦うとしたら、と尋ねられると、
がむしゃらに打ち合うしかないで倒されてジエンドと笑いながら話していたといいます。昨年に開催されたバンタム級4団体統一戦ポール・バトラー戦の生配信で実況していたレジェンド3人ガードを固めるバトラー選手に渡嘉敷氏はバトラー研究してるね防御うまいなガードしっかり固めてるねとし竹原氏もこれだけガードされるとやりにくいねバトラーいい選手だねと長いラウンドを予想。畠山氏も判定あるかもしんねえなガードが硬いから倒せない手出してこないからいくら井上チャンピオンでも難しいでも確かに井上ちゃん相手じゃみんなこうなるなとうなりました。また終盤になってもバトラー選手のガードが下がらなかったことに関して畠山氏はこれはこれですごい見習ってほしいね基本中の基本とも指摘。勝利した井上選手に対し渡嘉敷氏はさすが4団体全 KO で終わったのは素晴らしいよいやーよく頑張ったこれぞ世界戦って感じだな統一戦なのにめったうちのワンサイドって感じバンタムにもう相手はいなかったってことだよなと感嘆した様子でした。竹原氏も早いラウンドの KO も期待したけど長いラウンド見れて嬉しかったやっぱり強かったと試合を総括。畠山氏はこの試合見る限り井上くんはバンタム級での仕事は終えましたよ強すぎるもんと絶賛しました。さらに後日同チャンネル内で2022年の日本人世界戦12試合を振り返りバンタム級で4団体を統一した井上選手を文句なしの MVP に挙げました。消極的だったバトラー選手を渡嘉敷氏は普通に言ったら勝てないよと擁護。竹原氏もそれくらい井上チャンピオンは強いと称えます。畠山氏は我々の時代と違ってタイトルを防衛すればビジネスになる時代じゃないときっぱり4団体を統一して初めてチャンピオンという見方になるとボクシング界の変化を指摘。竹原氏も全てを変えたのは井上くんと納得していた様子でした。ライト級まで通用するとモンスターを評価する竹原氏一方本人はフルトン戦後に3年はこの階級にいるつもりとコメントしていてこれ以上の階級アップには慎重気味でした。しかし最近になって1階級上のフェザー級への転向に意欲を示しています。先日東京都内で行われた高級腕時計ウブロのチャリティーイベントに出席した井上選手はフェザー級は自分の骨格や体格をオーバーしたところの戦いになるので今以上に気を引き締めていかないと常に挑戦することを続けたい。キャリアも後半に入っている挑戦できるところも見えてきているやれてあと一つ上かなと思っているそういうことを言葉に出すのが大事かなと思って言葉にしていますと表明。その上で次のようにも話しました。ゴールがどこかは自分でも分かっていない。小1からボクシングを始めて引退した時に最高のボクシング人生だったと言えるのが一番のゴールかなと思います。また時間の使い方について問われると1日に3時間の練習をいかに濃いものにするかを考えている。長期的に見れば漠然と練習している選手とはすごい差が出ると話し夢中になっているものを大切に続ければ必ず自分の身になって帰ってくると出席した子供たちに語りかけました。20歳で世界王者になってからも成長を続けているモンスター、その要因は挑戦する気持ちを忘れずに取り組んできたからだと言います。王者になると初心やチャンピオンを追いかけていた時の気持ちは薄れるものだからこそチャレンジャー精神は忘れないように心がけてきたと自身の心持ちを明かしていました。子供たちから次の試合に勝ちますかとのストレートな質問を受けた際にはしっかりと勝てるようにこれから練習をすごく頑張りますと伝えていました。また11月には弟の拓磨選手の世界戦も控えている現状に触れ試合が続きますが今年の井上家の集大成としていい結果を残していい形で来年を迎えたいですと意気込みを語っています。 NTT ドコモの配信サービスエミノが開催したトークイベントに参加した際にもこれからの展望についてフェザー級に行くのは2年ぐらい必要かなと今年あと1試合やって来年3試合やりたいと思っているのでそれで再来年ぐらいにはフェザー級に行ければなと思います。32歳でフェザーの体を作って35歳ぐらいでラスト1試合ぐらいスーパーフェザーに臨めればなというぐらいの感覚です。スーパーフェザーで4団体統一とかは全く考えてないですしどこかでチャンスがあればという感じですとコメント。そこに井上選手が書いた勝ちスイッチでは33歳でフェザーにあげると書いている。計画を前倒しにできる変化があったのか先ほど32歳と話があったがどうして一切変化したと尋ねられると勝ちスイッチを書いていた時はスーパーバンタムも多分見えていなかったぐらいの時でそこを超えたフェザー級の計画はあの時の本当に年を重ねてその時のフィジカルをどうしてという考えた中で33歳だと思う。スーパーバンタムで試合をしてあと2年でいけるかなという感覚は今あるのでこの時は違うのかなと話しました。またこの間ちょっと会長とご飯食べた時に36歳までやっていいですかと聞いた時に35で引退してくれと言われたんですけどこの間改めて会長に2年プラスしていいですかと聞いたら
そんなにやめてくれという感じではなかった。35までと決めたのは26、7ぐらいの時かな。そこから7年後といったら、自分のパフォーマンスがどう維持できているかというか、まだ明確に分からなかった時なので。ただ34でも35でも自分のパフォーマンスが落ちているのであれば、そこは考えますし、35になってもまだまだパフォーマンスが上がっているなと感じたらやめる必要はないし、年齢ではなくて自分のパフォーマンスがその時どうなっているのかというところだと思います、と明かしました。レジェンド王者たちからも期待される前人未到、日本人初の5階級制覇、タパレス戦も制するとなれば、バンタム級に続く2回目の4団体王座統一、あのテレンス・クロフォード選手に次ぐ快挙も控えている状況。井上選手はこの先のスーパーバンタム級での展望について、元世界3階級制覇王者で WBO 3位のジョン・ミー・ルカシメロ選手、元世界2階級制覇王者でWBC 1位のルイス・ネリ選手、全 WBA、IBF 統一王者で、WBA 1位のムロ・ジョン・アフ・マダリエフ選手をライバル候補にピックアップ。そして、ネリ、カシメロはスーパーバンタム級にいる限り、今のトップ戦線の選手を見ると避けられないところなのかなと思う。タパレスを含めた、この4選手をクリアしたら、自信を持ってフェザー級へ行けるかな、と発言。また、フェザー級寄りの体格だったフルトンとの試合で少しでも不安を感じていたら、フェザー級は考えなかったと思うけど、あの試合では1ミリも感じなかった。自分の限界がまだここじゃないなと思った。でもフルトンはハードパンチャーではないので、フェザー級のハードパンチャーはもっとヤバいやつがいると思う、と目を輝かせました。別のインタビューでは、最終章スーパーフェザー級に挑戦すれば悔いのないボクシング人生になると思う、と話していた井上選手。もしこのフェザー級、スーパーフェザー級でも王座獲得となれば、驚異の6階級制覇となり、かのマニーパッキャオ氏を彷彿とさせる記録となることでしょう。もしそうなれば、竹原氏の言う通り、誰もが認める世界ナンバーワンの軽量級ボクサーとして語り継がれることでしょう。いかがだったでしょうか。今回は竹原慎二氏が語ったモンスター井上選手を中心にご紹介してきました。竹原氏が評価する井上選手の気持ちの強さ、テクニックや天性の素質だけではなく、メンタルまで持ち合わせる彼を打ち負かすボクサーは現れるのでしょうか。まずはタパレス戦の動向を見守っていきたいところですね。チャンネル登録、高評価を押すかはお任せしますので、せめてもう一本私の動画を見ていってくださると嬉しいです。それではこの辺で。